国のご案内をいたします。次の草津は8時49分、米原9時20分、大垣9時46分、岐阜9時56分、うぐま10時22分、美濃岡10時31分。北海道の教師にね、鈴鹿の方に行ってるから、結構メイクがいい、国道的に。特急飛騨25号高山行きです。次は米原です。北陸線長浜方面と新幹線近江鉄道をご利用のお客様はお乗り換えです。米原を出ますと大垣に停まります。
きましてありがとうございます。この列車は特急ひら25号高山行きです。車内のご案内をいたします。列車は本日4両編成で前から4号車、3号車、2号車、一番後ろが1号車です。指定席は2号車から4号車です。自由席は後ろより1号車です。お手洗いは1号車、3号車、4号車にございます。車内はデッキ、お手洗いも含めまして全車禁煙です。この列車は特急列車です。乗車券の他に特急券が必要です。またこの列車には車内販売の営業はございません。ご了承ください。お飲み物の自動販売機は2号車のデッキにございます。お客様にお願いいたします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようお願いいたします。車内への危険物の持ち込みは禁止されております。お客様の近くに不審な荷物などございましたら、車掌または駅係までお知らせください。この列車は担当この先東海道線特別快速豊橋駅は9時56分発、乗りは降りた同じホーム4番線です。大垣を出ますと次は岐阜に停まります。
車25号高山行きです。この列車は特急列車です。乗車券の他に特急券が必要です。自由席は一番後ろの車両1号車です。次は岐阜に停まります。次は岐阜です。The next stop is 岐阜。列車が一旦止まります。ご注意ください。単に真ん中に乗ってるだけさ。しやすい。列車が一旦止まります。ご注意ください。あのです左足の線からさ、要はこっちの線まで。ついてちょびっとずつこうだからあれと一緒や、阪急のとこで後部線やそうだと思う。それ阪急の後部線から東路線行くのと一緒や、特急があると一緒や。そこも開かないで。あのですちょっと少し暗いって感じ。こうその口開けるの？まあまあ。じゃあどうやって写真が撮れるの？もうどこもここやな。よいしょ。どうだ？鉄道ファンもいっぱいあるわ。そうそう。列車が一旦止まります。ご注意ください。あ、ガッチャンコするわ。あ、もう一回。写真。列車が動きます。ご注意ください。カメラ。さん。
列車が一旦止まります。ご注意ください。 맞단 거. 왼쪽으로는. 大ちゃんのところか。列車が動きます。ご注意ください。ちゃんもこっち向いてもらういっけこっち僕へでと。ちゃん、あったいっけ3、2、1ピクニあ